Hello, please come to the Fisherman Catfish channel. Keeps them in there 'cause there's a hole under the boat here. Oh, skate bait. Oh yeah.
でかっ。エイが。エイ。絞りでかいよ、これ。危なっ。それ使えたところがあったら、絡んでおいて、それ使えたところ。タコだ。お、イカだ。海から。ちょっと待って、ちょっと待ってよ。俺も顔だ。もう出して。もうちょっと待ってね。海がこいで、こいだね。もうちょっと上げても飲むさ。これ美味しいね。まだいいっすよ。死んでないの。うん。これかい。はい、オッケー。はい。後で取るの。後で。美味しそうだ。もうあそこで上開けたけど、そうそう。根が横になってる。危険だったら先に出してみて。あ、はいはい。ここが危険だったらこれやることって。あ、はいはい。回るだね。これ以下よかかよ。うん。もっと大きなやつだったから。これちょっと。そうじゃそうして、そうして、進んでいって。あ、はいはい。それで、それで、これ、引っ張れば入るね。はいはいはい。いや、取れました。でかっ。もうちょっと上げて。はい。じゃあ。なあ、穴春先に見るやつこんな大きくないもんな。こんだけかかる面白いな。今前はね、卵産みが入ってきて。あ、こっち？それより全然。いや、私たちはつがいで多いけどね。
ぐらいあるんだよ。4ぐらいある。違う、これ最後だ。まだ5つある、5つ。え、そうなの？ 5枚あるわけ。はい、1本に。あそこの決まりだ。え、あんなにあるの？え、これいつも1人？ナミさん1人？うん、1人。もっとぐらいにする。20ぐらい、20かもっとずつつけよう。え、そうなの？そう、でも同じビットしかない。カニコですよ。合わんの？